おはぴよー、どうもひなぴよと、はい、どうもおとりです。はい、続きやりましょうか。いきましょう。かしこきの髪今なんだっけ、せいやさんが疑われてるんでしょ、うん、そうそう、中田くんが死んで、そう、中田くんが死んで、狼かもしれない、狼になるかもしれないっていう選択肢のところで終わったんだよね、うん、どっち。でも怪しいよね、銃刀法違反だし、銃刀法違反せいやどう思う。でもあんだけ疑っておいてさ、みんなで、うん、ここでじゃないのかもしれない、でもなんか話が進まなくなりそう、うん、どうなんだろう。てめえだろ、狼かもしれない。あ、うんうん、しゅうやせいや先輩の趣味は確か武器集め、まだ隠し持っている可能性は高い。ちょっと鈴雲、せいや様を疑ってるの。鈴雲って呼んだ、ふーちゃん先輩じゃないの、うんうん、え、すっごい目で見てこっちが怖いんだけど。そうだったごめん。聖夜様はさっきの潔白、さっきので、聖夜様はさっきので潔白だって分かったでしょ。何を疑ってんの。他にも武器を隠し持ってるかもしれないと思って。ふーん、それになんだか口数も少ないから詮索を避けてるのかもって。聖夜様はいっつもクールだし。アリス思うんだけど、聖夜様って武器収集が好きでしょ。うん、趣味のはずだよ。趣味で集めた好きなものを殺すために使う。なるほど、確かに汚ら、怪我したくないもんね。ね、うん、アリスなら絶対使わない、大事にしたいもん、うん、そうかな。っていうか、武器使わないと殺せない狼とか、アリスたちが狼になってたらどうすりゃいいのって感じなんですけど。アリス何も持ってないし。あ、確かに狼は武器を使う必要ないのかも。んー、もっとよく考えてみなくちゃ。スミちゃん先輩も元気出してよ、沈みすぎ。アリスちゃん、スミちゃん先輩がいきなり静かになったらアリスちょっとやりづらいし。こんなのゲームでしょ、気楽に行こう。そうだね、これはゲームなんだよね。副部長さんもこれをゲームだと思うんですね。うん、中田くん見つけた時はショックだったけど、翔ちゃんとアリスちゃんがゲームだって言ってるからね、信じたいなと思って。私はゲームだと思いたいけど、そうは思えない、怖いわ。マーガレットちゃん、僕もゲームだとは思えない。でもこれがゲームじゃなければ僕たちはどうなってしまうんだろう。暗い。あたししんみりしたのって苦手だから、やっぱ性分なのかも。性分なのかも。あのね、ちゃんと狼を見つけたらみんな元通りだよ。そうなんですか。あ、うん、そうじゃないかな。っていうか、そうじゃなきゃ困るんですけど。そんなに不安になる必要ありませんよ。ゲームは楽しまないと損ですから。ゲームオタクのシュシュシュ資源ゲームオタクの資源ね。ちゃ、これがゲーム。もし夜に殺されてしまうんじゃないかと思うと俺は怖い。そうだ、僕も夜の間に殺されてしまうかもしれないんだ。そう考えると怖い。どうなるんだろう、ゲームが終わったら目を覚ますのか。もう暗いってば。狼見つければいいんでしょ、簡単だって。まずはお前だよね、村のためにも犠牲になってくれる。だからアリスは違う、そういうあんたが怪しいんですけど。だから俺は占い師だって。二
二人ともゲームの時まで仲良しなんだから。仲良くありません。仲良くない。翔、キサラギさん、スミエ先輩の三人はこれをゲームだと思ってるみたいだ。ゲームだったらいいなとは思うけど、ゲームだと確信を持てない。もし夜の間に狼に殺されてしまったら僕はどうなるんだろう。どうして3人はこれをゲームだと決めつけられるんだろう。おお、え、理由がポジティブなのかなって。簡単な理由すぎるな。なんかね、そう、バッドエンド2つとトゥルーエンドが1つあるらしいんですよ。だからちょっとできるだけやっぱトゥルーエンド目指したいじゃん。うん、最初ね、最初ね、うん、理由があるのかな、かな、突き止めていく感じでいきますか、ね、うん、理由があるのかな。理由、あ、部長、その3人がこれをゲームだと確信できる理由があるのかなと思って。理由、この状況をゲームだと確信する方法としては役職に就くことだと思うわ。なんだっけ。高梨、ああ、そうそうそう、高梨君の言ってる通りならね。確かに占い師カミングアウトをしている高梨はこれをゲームだと主張してる。残る役職は狼しかいない。ゲームだと確信を持っているのは役職だけだと考えるなら3人の中に狼がいるのかもしれないわ。翔は占い師だから除外するとしても、スミエ先輩か如月さんか、このゲームで2人のどちらかが狼だとしたら、あと処刑は2回あるわ。この考え方が間違いでなければ狼を確実に処刑できるんだね。うそう、そして本当にゲームならきっと全部元通りになるのかしら。お、え、少しいいか。そう、なんか BGM がさ、うん、途切れ途切れになっちゃうんだよね、うん、こう録画ソフトの都合かしらかな、うん、珍しいね、せいちゃん。部長さん、どうぞ。マーガレットを本当に村人だと決めつけていいのか。え、どういうことですか。夜に中田が狼に食い殺されてる。ヤカタが本当の占い師だったらどうする。私が言ってたことを、ヒナピオと一緒の推理をしてる。イエー、うん、高梨が狼だと言ってるわけじゃない。だが高梨が占い師を偽った、語ったかもしれないだろう。確かに聖夜様の言うこともわかるかも。何よりアリスを処刑しようとしてくるし、アリスは占いがお、あ、うらぶばべ。アリスは狼が占い師って嘘ついてるように見える。ちょっと待ってください。俺は占い師を語ったりしない。今語ってます？語ったりしない。だから狼でもない。残念だったね、バカ。ほんとうざい。部長さん、私は高梨君は本当の占い師だと思っています。高梨くんはゲームが始まる前に風也くんに村人なのに占い師カミングアウトをするなと言ってます、うん、占い師カミングアウトね、うん、そう言って声が裏返った。そう言っておきながら自分が占い師を偽るなんて考えられません。それ伏線かもしれないよ、うん、それは鈴雲の能力を考えた上であろう。高梨は真の占い師の生存率を上げるためにカミングアウトした村人の可能性もある。はあ？それにどんなメリットがあるか説明してもらえます？そうだよ、そんなの危なすぎるよ。本当の占い師がいたとしたらカミングアウトがしづらくなる。翔ちゃんにとってその行動は無意味になっちゃう。誰が占い師か誰が占い師かなんて本人にしか分かってない。ショーが賭けに出た可能性だってある。確かに可能性としての十分めっちゃ噛む、うん、確かに可能性としては十分にあります。あくまで可能性だけです。
高梨君はそんなことしません。はい、俺はそんなバカみたいなことしない。占い結果だって言った。マーガレット先輩が村人なのはわが命じてればわくわかるでしょ。ちょっとわかんないな。だからこそだ、もっともらしい占い結果だが、それは誰だってマーガレットを見ていればわかる。確かに。呆れた、邪魔な占い師を処刑させようとする狼にしか見えませんよ部長。全員怪しいですね。占い師を処刑するなんて村人にとっては処刑を無駄にする上に大事な役職を失うことにもなる。狼に食い殺された中田が占い師の可能性があると言ってますが、俺が占い師ですから中田はただの村人です。ショウはどんなゲームでもあらゆる可能性を考えてゲームしてた。ショウが占い師を語るメリットはない。それこそが最大のメリットなのではないでしょうか。ちょっとちょっと、ふーちゃん先輩まで。このゲームオタク超怪しいじゃん。ふーちゃんの言う通り、もしゴーちゃんが本当の占い師なら、ショウちゃんのカミングアウトは握手でしかない、だから高梨君は本当の占い師です。そこを疑う必要はありません部長さん。私も翔ちゃんは本当の占い師だと思ってるから、思ってる。だから三世は村人だよ。ここに来てもその呼び方なんですね。そうだろうか。ねえ、あ、キサラギも高梨が怪しいと思っている。鈴雲はどう思う？俺は高梨を本当の占い師だと思い込むのは危険だと考えてる。私も。はあ、あんたまでふざけたこと言わないよね。これか。このやだな。いやでもね、可能性としてはあるけど低いよ。まあね。だってその中田くんがその占い師であって、そこから賭けに出て結局そのね、占い師を乗っ取ったっていう状態にするには、結構確率的に厳しいんじゃないかと思うけどね。でも高梨くん頭いいから、できそうっては思っちゃう。そうだよね。ゲームオタクだしね。そう、対抗が来たとしても、俺が占い師ってこうね、乗っ取っちゃいそうだもんね。これ肯定する否定するでさ、どっちを殺すことになるかでもなんかその選択肢でもあるよね。かも。肯定したら多分高梨くんが死んじゃって、否定したらアリスちゃんが死んじゃうのかな。どっちもやだやだ。でも私は、そのね、先輩の意見に結構賛成なんだよね。私も肯定の方かな、ね、どっちか言った。よっしゃ、肯定しようか。やだ、バイバイ。はい、僕もそう思います。そうか。は？今までの話聞いてた？聞いてたよ。確かにショウはそんなことしないかもしれないけど、可能性ではありえるんだよ。可能性はね、ふーちゃん、もし翔ちゃんが偽だったとして、占い結果を偽ることのリスクが大きすぎるよ。翔ちゃんはそんな危ないことしないっていうかしてないし、本当に占い師なんだけどさ、鈴雲、ない頭で変なこと考えないでよ。占い師を疑ってもゲーム終わらないんだけど、鈴雲、早くこのゲーム終わらせたいんでしょ。確かに。ふうやくん、マーガレットちゃんを疑ってるわけじゃないんだよ。可能性として考えてるだけ。俺はマーガレットが怪しいと思ったらマーガレットにだって投票する。ねえ、ちょっと空気読んでよ。ここ二人ラブラブなんだからな、ね、ショーも例外じゃない。はあ、ほんとありえない。せいちゃん、
広い視点を持つのはいいかもだけど、全員疑ってかかると疲れちゃうよ。あれ、空の色がおかしいんだけど。本当不気味だわ。空が赤く染まり始めると投票の合図、言葉そのままの意味みたいだね。投票、もうすぐ処刑する人を決める投票。でもどうしよう。おみんなに話を聞いてみよう。おう、あ、じゃあ一人一人聞いてく、マガルチちゃん。高梨君の言う通り、私は狼ではないわ。正直未だ本当にゲームか夢か、それとも現実なのか理解できていないの。マーガレットちゃん、うん、僕たちが間違えなければいいんだよ。マーガレットちゃんは誰が怪しいとかある？おうそうね、あまり疑いたくないけど、キサラギさんの言動は気になるわ。うん、高梨君は占い師、部長さんは中田君の様子を見てダメージを受けていたのに、でも彼女だけは違った。うん、確かにね、ゲームのセットっていうのはちょっと確かに、まあね、うん、なるほど、ありがとうマーガレットちゃん。他の人のこんなね話もヒントになるのかな。ねえ、ああ、風也くん、風也くんもよく考えてみて。風也くんならきっと狼を見つけられるわ。ああ、じゃあ聖夜さん。おう、すまない、部長として俺が守ってやれなかった。部長、キサラギが動揺していないのか気になるんだ。鈴雲、おかしいとは思わないか。そう思います。うん、でも部長はショウも怪しいと思ってるんですよね。ああ、だがスミエは高梨を占い師だと信じてる。スミエさんのことが好きなんですね、あなた。みんなが怪しいと思うものから処刑していけば、いつかは狼を見つけられるはずだ。それは確かにそうですけど、でも処刑はそんなにたくさんできないはずです。ああ、わかっている、狼は必ず見つける。部長も辛そうだな。スミエさん、あら、スミエ先輩。あ、フーちゃんどうした？僕もマーガレットちゃんからの力がバダッチタートーチャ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 ー韓国かな。僕もマーガレットちゃんの力になれたらと思って。スミエ先輩は誰が怪しいとかありますか？まあアリスちゃんは気になるよね。ショウちゃんは占い師カミングアウトしたから今夜食い殺されちゃうだろうし、そっか、今日占ってオオカミが見つかったりしたらオオカミは負けちゃいますよね。そうそう、いろいろ手段はあるけど占い師は基本狙われる。あとはフーちゃんとセイちゃんか。僕も占われてないですもんね。難しいね、ショウちゃんに乗っかるわけじゃないけど、今日はアリスちゃんに投票することになるかな。やっぱアリスちゃんかな。かな、アリス。それにしてもあんなにリアルな死体ってアリス初めて見た。クオリティ高いよね。え、間違えた、ゲーム画面がびっくりした。死体って、死体は死体でしょ、こんなの初めて。すっごい興奮するんだけど。ねえ、ふーちゃん先輩もそう思うでしょ？うん、僕は。まあ乗ってあげないと、メガネ先輩もかわいそう。名演技じゃん。うん。それにしてもあいつはアリスを狼とか言うし、ムカつく。投票は絶対高梨のバカに入れてやるんだから。ゲームっていうよりショーに怒ってるだけみたいだな。いやー、こう、アリスちゃん違うと思うんだけどな、ショーくん。なんかまだ不安そうにしてるよね。鈴雲も村人でしょ、わかりやす。俺はこんなリアルなタイプのゲーム楽しいと思ってるけど、っていうかむしろ夢みたい。こんな技術聞いたことないし。楽しんでるね。あのさ、ショーは
狼が誰かとか見当ついてる。あ、狼？ふーん、鈴雲も考えたりするんだ。そりゃね。まあ、キサラギは怪しいよね。どちらにしても推理の邪魔。頭はいいんだけどさ、今日はキサラギの正体に関わらず処刑でいいんじゃない？そんな。そしたら実質部長と義経先輩の二択だし、簡単でしょ。義経先輩とか隠し事してたら分かりやすそうだし。簡単に言うな。鈴雲とは作りが違うんだよね。ごめんね。またそういうこと言う。会話しないかな。終わったね。誰？空が赤くなってきた。さて、そろそろ時間みたいだね。鈴雲、投票する相手は決まった？俺は最初から決まってるけど。僕は。ああ、選ぶんだね、やっぱり。投票数的に絶対にアリスになっちゃうんですよ。よね。他の人選んでも。ね、でもさ、私すみれさん怪しいんだよね。ああ、そうなんだ。わかんない。何も怪しくないところが怪しい。わかんない。もうね、全部疑ってるから。ダメ。翔くんってどうなの？翔くん。翔くんが本当の占い師で、もしかしたら最初に義経先輩を占って狼でかばってる可能性とかもなきにしもあらずかもしれない、とは思ってる、けど、なんか、狼じゃない気はするかも。なんか怪しい怪しい散々私言ってたけど、アリスちゃんかな。アリスちゃんとりあえず、もうふーちゃん先輩まで。アリスは違う。アリスが狼なら間違いなくゲームオタクのあいつから殺すもん。ごめん。でももうこのゲーム面白そうなのに処刑なんか嫌。投票決まったね。今日の処刑は如月アリス、あんただ。みんなの人差し指が如月さんに向いていて、如月さんだけが翔を指さしてる。みんな何言ってるのかわかんない。アリスは狼じゃない。何これ？アリスちゃん、ゲームが終わらない。なんだ、外れか。クソ、紛らわしいんだよね。これが処刑？これリアルに殺されてんの？キサラギさん、なんか首吊ったとかかな。僕たちはキサラギさんを殺しちゃった。ねえショウ、なんでそんな平気そうな顔してるの？スズグモ、これはゲームだってば。怪しいやつは片っ端から処刑していく。怪しいと思ったら鈴雲にも投票するよ。ま、今のところはその必要はなさそうだけど。いや、嘘でしょ。こんなこと、もう無理よ。マーガレットちゃん、せいちゃん、お前は守る。俺が必ず。ま、みんな割り切れてないところが村人っぽく見えるけど、こいつずっとここに寝かせてるわけにもいかないし、準備室に連れて行こう。手伝おう。ね、これゲームだと思うよ。そうした方がきっと楽だからさ。楽だなんて。怒んないでね。それにゲームを始めてこんなことになった、それってこれがゲームだと証明してることになるよね。そうですけど、なんだかそう思えない、思いたくない。リアルすぎる。あれ、なんだか眠く。え、思い通りに頭が働かない。え、どうした？ああ、夜になったんだよ。ああ、そっか。へえ。うわ
朝だ。アリスちゃん、待って、これいい感じか、時間、うん、じゃあ今回これくらいにしましょうか、うん、次誰が処刑されてるか、襲撃か、うん、翔くんな気がするぽいよね。なんか部長もなんかそのうちなんかやられそうやな、うん、だんだん減ってくよ、怖い。あ、でも面白い、面白い、続き気になるね、とろん早く、もう中田くんとアリスちゃんのキャラいい感じだったのにな。惜しい2人を初っ端からなくした、うん、よし、ではまた次回に続きます。はい、おつびよです。バイバイバイ。